ちょっとまずすみません、一回乾杯だけしちゃいたいと思います。今回飲むお酒はウイスキーマッカラの12年生です。僕いつも缶ビールとかでもうすぐ済ませれるから買って飲んじゃうタイプなんだけど、お家でお酒飲むとしても、ただこういう動画撮るときだけとかね、ちょっと格好つけてこうウイスキー飲んじゃうっていう、そういうやつです。はい、じゃあちょっといただきます。皆さんも一緒に乾杯しましょう、お家で。はい、どうもソルです。普段は古着屋店長をしたり、ファッション YouTuber をしていたり、フリーではファッションフォトグラファー、そしてファッションウェブサイトディミーナを運営している人間でございます。すいません、なんか最近全然個人チャンネル載せていなくて、しかもまず謝らないといけないことがございまして、はい、このトールチャンネルをね、ご覧になってくださってる方、ありがとうございます。で、僕、普段は、水晶東京トールっていうね、YouTuber アカウントで、自分の働く古着屋のお店を使ったファッションに関する情報を動画にして、アップしてるんですね。で、そのチャンネルとは別に、僕個人チャンネルっていうのが存在していて、でそのチャンネルが、ちょっとね、とある事情で使えなくなってしまったんですよ。まあ、ログインとか、アップできなくなっちゃったんですよ。だから、個人チャンネルのみ、新チャンネル、チャンネルを変更しました。このチャンネルが、正規の、この、トール山崎のオフィシャルチャンネルです。ね。もう登録者、これ撮ってる段階で8人ぐらいしかいないから、それでオフィシャルとか言うのもすごいかっこ悪いんですけれど、まずそういうことがございましたので、ただでさえ更新頻度悪いのに、チャンネル移行してしまって、本当に申し訳ございませんでした。はい。このチャンネルでね、気を改めて、これを機にね、ちゃんとアップロードしていこうかなって、思っております。はい。もう僕もね、自分のことたくさん発信したいんで、そのお店のトールはね、チャンネルでも、メインチャンネルでも死ぬほど発信してるから、もうリアルなね、生トールをもうより発信したいんですよ。そう、だからこの個人チャンネルも今年はね、力をギンギンに入れていきたいなと思ってますので、はい、よろしくお願いします。ということで、今日やる動画の内容としては購入品紹介なんですけども、今年ね、2021年かの1月に買ったものをね、紹介したいと思ってます。で、今日が2月25日ということで、まあ2月も終わるところなんですけれども、まあ2月に買ったものもたくさんあるんです。で、それをまた別の動画で撮ろうかなと思ってます。で、ぶっちゃけ、これもう次回予告みたいな感じになるけど、2月の購入品のがめっちゃ可愛いのありますね。こういうなんか50のなんかネルレヨンシャツとかね、これいい値段したんですよ。これとかもすごい語りたい。で、これとかはセブンティーズのラングラーのね、クロスタプレ、ランチャーね、ランチャーだったりとか、まあ、こういうね、なんかポップな春カラーをした70年代ファーラーっていうブランドのベルボトムのストライプガラスラックスですね。こういうのもね、買ってたりするんで、2月はね、すごい可愛いのたくさん買ってるんですよ。あと、で、このエアポッツプロとかも俺ノリで買っちゃったんですよ。これ3万円ぐらいするんですね。で、意外と値段するなって思ったんだけど、これもちょっと2月で買っちゃいました。2月はね、なんかこういうなんかね、音楽とかも含めたら多分僕10万以上買い物しちゃってて、そう、余裕でね。だからなんか僕買わないときはマジで買わないんだけど、買うってなったらめっちゃ買っちゃうタイプなんで、2月はそういう月だったんですよ。で、それはまた別の動画で紹介するんで、これは次回予告ということでちょい見せしておきまして、買った古着屋とか値段とかね、なんで買ったかとかも全部話したいと思ってるんで、その動画もお見逃しなく。まず1月最初に購入したのはこちら、スタジャンでございます。ウールレザースタジャンですね。ベースの色としてはブラックのウール素材になっていて、で、このように肩とかがレザーに切り替えられてるっていうね、そういう作りになってます。で、このリブだったり、こういうね、ステッチ部分、ボタン部分っていうのがオレンジに切り替わってるっていう、すごいなんか、僕大好きみたいな、色味になっていたんで、もうちょっとこれは買っちゃいました。僕これ初スタジャンです。これは1984年、スタジャンってこういう風にね、年代とかその時の作られた場所とか選手名とかがワッペンについてるから、年代とかも分かりやすいものが多いです。こうやってね、はい、これ番号じゃなくて年代、84年製です。ちょうど今着てるようなこういうね、こう寝るシャツとか、まあなんだ、若い子とかだったらほら、スウェットとかパーカーとかで可愛い感じで着るのがね、スタジャンのね、人気な着方だと思うんですけど、僕みたいな人になっちゃうと、僕みたいな人ってどういう人で、僕とかになるとスタジャンとかはこうアメカジで着たいんですよね。だから今ちょうど着てるこうデニムとか寝るシャツとかでこうやってさらっと羽織ってあげる感じですよね。ちょっと本当に80年代っぽくないですか、このちょうどね、アメリカの映画とかスケボーやってそうなこの感じでも、寝るシャツとでもこのベルボトムっていうちょっとこう80年代っぽい着方じゃないんだけど、アメリカンな感じ、わかります？この感じがすごい僕は好きなんです。このなんかラフなスタジャンなんだけども、ちょっとこうセブンティーズなね、タイトなシャツにベルボトムで合わせるこのミックススタイル、これちょっと僕今年はね、やっていきたいなと思ってます。例えばこういう感じの、シャツにネクタイで、綺麗めな格好ですよね。綺麗めな格好に対してあえてこのスタジャンを羽織っちゃうみたいな、そのなんかミックスみたいな違和感を生むのが、なんか僕は今ちょっとハマってるっていうかね、
そういう生き方しちゃおうかなみたいに思いました、スタジャン買った瞬間。ちなみにこれ買った場所は僕が働くお店のスイフト東京のオンラインショップの VIP 店とお店で買いました。そう、 VIP 店でねオンライン掲載してたんですよ一時期。でもなんかあれこれ可愛いのになんかあんま売れないなと思って、ちょっと試しに羽織ってみたら、俺ちょっとこれスタジャンありかもってなって買いました。1万ちょっとかな、1万2000円ぐらいで買ったかな確かね。はい、続いての購入品はこちらです。レザーの手袋でございます。はい、ちゃんとリアルレザーでも、これはね、そう、手袋って古着で買うか若干迷うアイテムじゃないですか。で、デッドストックが欲しかったんですよ。で、僕はそのこのね、レザーの手袋をどうしても欲しくて、なんでかっていうと、まず僕チャリに乗るんですよ。で、冬場って素手でチャリ乗るもんじゃないんですよ絶対。もう手もカッピカピになるし、もう寒いから。で、手袋があるだけで全然変わるんですね、世界がね。マッチでないんですよ、古着屋さん探してもなかなかなくて。で、僕がねこれを探しに行ったのは、そのまず高円寺、まず高円寺っていうか高円寺に行って高円寺で買えたから高円寺なんだけれど、その高円寺の古着屋さんね、何軒も回ったんですけど全然置いてないんですね、レザーの手袋。たまにあったとしてもレディースのなんかエルメスのなんかこうすっげえタイトな指先ツルンみたいなこう綺麗めな手袋しかないんで、俺にはサイズ合わないんですよ。だからこう、あ、どうしよう、マジでないなーって、たまにあってもデッドストックじゃなかったりとかして、もうどうしようどうしようってなってて、で、僕がね、このアメリカ古着好きの僕が、あの、多分人生でもう何度目だろうっていうぐらいのユーロ古着屋さんに入ったんですよ。そっか、ユーロ古着やったら置いてんじゃね、こういうなんか小綺麗なアイテムって、ってそう思って、あのユーロ古着屋さんに入ったんですね。ちなみに僕が手袋買ったお店、このトランクっていうお店です。ショップガードがまずもうおしゃれですよね。そう、さすがユーロ古着屋さん。そう、で、このお店すごくね綺麗な感じで、なんかもうユーロ古着屋さんだなーっていう、なんかヨーロッパもののね、なんかデザインはちょっと個性的なんだけど、でも綺麗めで上品みたいな古着がすごいなんか並んでて、で、僕その時なんかね、なんか格好つけて夜なのにサングラスしてさ、なんかこうね、何変な格好してたんだけれど、なんかすごい優しく店員さんも迎え入れてくださいましてね、レザーらしいこの高オタフ感だったりね、もうある程度使ってるからこうシワ感とかもできてるんだけれど、こういうレザーこの感じね、武装色ですよね皆さん。これね、ワンピース見てる方だったらご存知だと思うんですけど、これ武装色ですよ。だからもう手元もさ、なんかこうおしゃれな感じにもなるし、で、チャリもなんかこれでね、手も乾燥せずに寒い思いせずに使えるし、で、ちょっとこうお出かけするとき、歩くときとかでもこう手袋するだけで全然違いますね。寒い日とかでも、まあこういう薄着のアウターしか着てないときでも手温めるだけで全然違うってことに気づきました。お尻のポケットに入れれるんだよね、こうやってね。お尻のポケットに。ちょっとこうやって街とか歩いてたらね、なんか後ろ姿使ってないときとかでもなんかこう可愛いかなみたいな。これイギリス軍、85年製ですね。80s のデッドストックレザーの手袋で、これ確か3100円ぐらいでしたね。ちょっと安めなんですよ、これ。ちょっとというか全然安いですよね。そう、リーズナブルじゃないですかって思って、で、僕驚いたのが、やっぱ一番は手袋でもスマホ触れたら嬉しいですよね。スマホ触れたら一番嬉しい。だから皆さん最近のねハイテクの手袋買うの、それ大きな理由の一つだと思うんですけれど、あるいはね指先だけこうカットされてるやつとか、親指だけこうなんかマグネットみたいについてるやつとか、そういうの買ってると思うんだけど、さすがにね1985年のイギリスでスマホ対応の手袋、しかもレザー素材で作られてるわけないよなって思ってたんですよ、思ってたんですよ。しゃあね、これちょっと僕のインスタグラムの画面なんだけど、これ触れんの、これすごくないですか、これ触れんの。もちろんこれスワイプしてこうシュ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 みたいな、シュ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 みたいなできるしね。だから85年のイギリスでは今の未来を予知して、こうスマホも触れる手袋にしといた方が、まあ20年後40年後の人も買うかなって思って作られた手袋なんですよ。まあ、それはちょっと分かんないんですけれど、そんな奇跡が起きました。はい、続いてはですね、こちらでございますね。これちょっといいやつ買っちゃいました。これは90年代頃のアビレックスのアメリカ製ですね、もちろん。で、これはタイプ B3 っていうね、ボアムートンジャケットになっております。そう、このね、レザーなんだけどこうムートンだからふにゃふにゃした感じ、そう、すごい可愛らしいね、質感になってるんですよ。滑らかなね、すっごい柔らかいね、すごいね、この見た目の割にめっちゃ軽いんですよ。まずもうこんな、なんかもう持ってないんじゃないかっていうぐらい、全然俺からしたらもう本当に軽いっていうね、アウターなんですけども、これすごいのが鬼のように熱いっす。そう、これもう全部ファーだから、袖の中もファーなんで、しかもこれねファーだから、こんな感じ、こんな具合になっておりますね。
今年の1月はねアメリカ人寄りでしたね。完全にスタジャンとこのムートンっていうね。はい、そんな感じでですね、本日は1月の購入品紹介させてもらいました。まあやっぱね服買うの楽しいですね。だからもう買う風景とかも早くロケとかで撮影したいんですけど、やっぱねこうチャンネル数とかが伸びてない時とか、再生数がまだまあなんかね全然停滞してますって時にお店の人にもねこう許可もらうのもちょっと申し訳ないなっていう。せっかくならなんかそのお店の人たちにもメリットがある時間にしたいから、このチャンネルまず僕がこうやってねここに座って僕の購入品とか服の知識とかね、そういうことをベラベラ喋って再生数とか伸ばしていって、ある程度チャンネルが成立してからロケに行きたいと思ってますんで、皆さんねぜひチャンネルの登録と高評価ボタンもぜひよろしくお願いします。そんな感じでこの動画少しでも面白いと思ったら評価コメントチャンネル登録もよろしくお願いいたします。はい、ということで以上トールでした。次回の投稿でお会いしましょう。